なんですが、カズヤも七はくぐり抜けているプレイヤー、攻撃にも出場しています。投げる、この思い切りがカズヤのいいところ、思い切って投げ2回、そして大足でこのダメージ、飛び込み中継から EX ラッシュアップ、これが大将カズヤ、かつてミモラ、カズヤ、シュート、その3人でトギに出た時代もありましたが、その時のカズヤの力強さたるもの、まあもう覚えている方は少ないでしょうが、一級品のアレックスでした。その当時の動きを、アレックスというキャラの強い部分を今カズヤが存分に出している。カズヤ対アブ、決してアレックスが簡単なカードではないんですが、勝っているのはカズヤだが、しかしこの2ラウンド目アブが優勢に試合を進めて、最後はコパンチューパンターゲット、1対1、最終ラウンドにも詰め込みます。この一戦非常に大事、大フラッシュオプ。さあカズヤの思い切りがどこで出るか、盆栄で回避、そしてここもゲージを1本使って回避、中継 EX のショップ、踏みつけガードシール、飛び込んでダッシュは通さない。盆栄で非常に、この盆栄非常にいい技ですね。アレックスのダッシュに対しては、あった、ジャッケがねえの、当然まだ死にませんが、この後の置き攻め突き、ここを EX 飛び込みパワーボム、さあどうなる、カズヤ最後は更新、大将踏ん張ったカズヤ、見事